岐阜県下呂市の門技には江戸時代から伝わる芝居小屋があります。その管理出演まで地元の住民で運営されています。岐阜県は地芝居が盛んな地域です。江戸時代から昭和にかけて建設された木造芝居小屋が現在でもいくつか残っています。今日は白山神社のお祭りです。白雲座はその境内に立っているわけで、毎年この11月の祭日に奉納歌舞伎が上映されます。境内の狭い空き地にはいくつかの露天商が店開きをして子供たちで賑わっています。神殿の行事が終わると素人歌舞伎が始まります。皆さん自宅で作ったご馳走を持って続々と集まってきます。小屋の中は芝居見物の人たちで大入り満員です。開演前の期待に満ちたざわめきがほのぼのとした雰囲気を作っています。舞台の内側では歌舞伎保存会の人たちの役者も裏方も一体となって舞台作りに取り組んでいます。楽屋では開演に向けて出演する大人も子どもも化粧や着付けで大忙しです。さあいよいよ素人歌舞伎の始まりです。演目は恋美客大和往来井の口の村の場というお話。公金に手をつけた飛脚屋が遊女を連れて役人の目を盗み二の口村まで父親に会いに行くというお話。父マコメは息子の顔を見たら役人に突き出さなくてはならないと言い、遊女梅川はこうなったのは私のせいと手ぬぐいで目を隠し親子の対面をさせる。この芝居クライマックスの親子の対面のシーンで駒回し方式という回り舞台を使うという大掛かりのもので、舞台下の奈落ではみんなが総出で舵棒を回し舞台効果を盛り上げています。最後の見せ場は息子を逃がして無事を祈るシーン。舞台上の行き交うから大量の人工の息を枯らせるというものです。ところで門技の小さな集落に白雲座のような立派な芝居小屋が設立維持された背景にはどのような経緯があったのか、白雲座の歴史について保存会会長に聞いてみましょう。まあ、この建物はね、明治23年にできたということが落書きあるいは棟札で残っています。戦後の 2,3 年続けた後に貝芝居等が盛んになり、それでテレビが普及してどこでも荷物になりましたから、まあ、売ってしまおうということが叫ばれましたけれども、大切なものを残していこうという熱心な方が見えて絶対売っちゃダメだということで残ったんです。昭和53年にこの舞台がですね、大変全国でも珍しい駒回し式の回り舞台があるということで国の重要有形文化財に指定されて、まあ、それを契機にですね、芝居歌舞伎を、ね、復活しようという昔の方々が熱心におられ、現在まで歌舞伎を続けているということでございます。次なる舞台は源平布引滝木曽義方の場というお話。平家全盛の時代、源氏の木曽義方は平家に服従するかに見せかけ、源氏の最高の象徴白旗を密かに守るがこと現れて討ち死にするというお話。演じているのは保存会会長の細江和彦さんのようですね。やがて清盛の使いの者が来て白旗の宣言を振る。義方を疑い潔白なら兄のドクロを踏めという場面。最後の見せ場は源氏の白旗をおまんと妻葵御前に託し打ち死にするという場面。特に細井さんの仏倒るという倒れ方が見どころです。
幕間の休憩は持参のご馳走を食べながら談笑の花が咲いています。舞台に出演されている方に少し伺ってみましょう。稽古は仕事が終わってからなさるんですか？そうそうそう、夜、夜7時頃から。いろんな仕事の方がいるんでしょ？自営業やったり公務員やったり、商売やったりいろいろやつな。次の芝居は名木仙台萩御殿ゆかしさの場という話。伊達総統の際君主の身代わりとなって乳母正岡の子供千松が独りのお菓子を食べて蹴散らかす。今度はその道のいった演技に客席からおひねりが飛び出しました。君主の身代わりとなった息子を抱く正岡。演じているのは小学生のようで、その演技力は素晴らしいですね。クライマックスは正岡が息子の仇を取るが、その時お上に差し出す悪の一部始終を書いた連判状を落とし、ネズミに加えられ床下に逃げられてしまう。このネズミこそが悪の張本人三木団長という話。この芝居最後に舞台の花道のすっぽんから三木団長が浮かび上がるという大掛かりなものです。それなりに子供たちは一生懸命練習したと思いますし、どうやった去年はスマホで喋んなかったけど、ちょっとセリフを覚えるのが大変でした。よく覚えたよ。こうして演じる者、見る者が心を通わせ、笑いを誘い合う門和歌舞伎。現代社会では一方的にメディアが情報を送る中、よき昔の日本の家庭を見たようで、私たちの日常の生活の中で忘れかけたものを発見しました。